どうもおまっとさんでした。平八郎です。はい、朗報でございます。森脇涼介、森脇パパが一軍復帰でございます。おかえりなさい、森脇パパ。どこ行ってたの？もう、長い旅に行ってたのかな、森脇パパ。もう、子供たちが喜んでお出迎えしてますよ。あー、よかったですね。背中の張りで、8月1日かな、一軍登録抹消されてね、戻ってまいりました。なんとかかんとかね、だいぶ時間がかかった気がしたね。なんか、体感的に、ものすごく、長く感じたな。最後に投げたのが7月31日なんですよね。いやー、本当にこの復帰は大きい。この復帰は大きいぞ！よかった！ねえ、ただでさえ最近ちょっとね、中継ぎ投手陣たちがね、ここに来て本当にバテてきてるんで、もう本田くんにしても、水上くんも、もう平ももうみんな疲れてきてる。ね、そんな中、この森脇の復帰は非常に大きい。パパが帰ってきた。よかったね。ねえ、もうみんなね、バテてるんですよね。僕もね、正直ね、若干夏バテ感じてます。ほてってます、今体が。ほてってるんですよね。でね、これからね、僕ね、夜勤なんですよ。夜勤なんです。はい。ライオンズはね、マリーンズとの3連戦。僕は夜勤3連戦でございます。23、24、25と、トントントンと3連戦が続きます。というわけでね、レビューの動画も、おのずと、朝方の方になってしまうかと思います。ご了承くださいませ。残念だ。てなわけで、今回はもうこれで、切り上げさせていただきます。ってなわけで、今回の動画はこれで切り上げさせていただきます。チャンネル登録、いいねボタンよろしくお願いいたします。コメントの方もぜひぜひ残してってください。それではまた後ほどと言った方がいいかな、まあ、時間的に明日だね。それでは明日お会いしましょう。さよならライオン。